こんにちは。こんにちは。自己紹介してもらっていい？はい、私は前はアンナと言います。ウクライナ出身です。今ね、銀座にいて、これから寿司を食べに行くんだけど、はい、寿司は好き？寿司はとっても大好きですよ。あまりこう高級寿司屋さんには行ったことなくて、はいはい、まあ大体普通は回転寿司とか、まあスーパーに買う寿司とか、そういうのは食べているんですけれども。じゃあ今日は楽しみ。もうすごい楽しい。もう朝からお腹いっぱい空かせて。あ、本当よかったよかった。そう。もうぜひよろしくお願いします。よろしく。今日なんかすごいドレスみたいな服装だけど。そう、高級店なのでちょっと。それなりの格好をしないといけないなと思って。まあ俺なんてすげえカジュアルなんだけどさ。あ、全然大丈夫です。こっちは盛り上がってるから行きます。オッケー、じゃあ行きましょう。はーい、よろしくお願いします。すごい高級感な触れる入り口ですね。ワクワクですね。今日はコースですか？今日コースですね。いいですね。はい。乾杯しますか？乾杯。じゃあ乾杯。甘酒ですね。そうだね、甘酒みたいな。軽い。美味しい。なんか、レモン味。酸味がある。うん、そうだね。レモンの味がする。なんか、そんな感じ。すだちです。すだち。うん、美味しいですね。ありがとうございます。暑い時にはすごくいいですね。さっぱりします。うん、さっぱりしますね。すごいですね、こちらは。マンダリンオレンジのソダマリ。氷が3つ入ってて、丸い。丸い氷ですね。そう。シュワシュワがすごい。シュワシュワ。ミョウガとオクラの。ミョウガとオクラ。はい。イワシの梅煮ですね。イワシ。はい、ちょっとさっぱり召し上がり。おいしい、さっぱりしてますね。切り方も千切りで、なんかいつもだとこう星形に長切りにしてやってるけど、こういう切り方もまた違った食感。そういうのを切っているところも見るとさ、すごくワクワクしてきますね。そう、あれだね。カウンターで座って食べるとさ、すごいいいよね。こうやって切ってるところを見てて、ね、丸見えになりますからね。職人さんの技とか何かいろいろ包丁もいろいろありますね。長いやつから短いやつまで。そう。はい、どうも。ありがとうございます。オールフリー。オールフリー。次は日清に行きます。イワシか。失礼しました。美味しいですね。なんか味が濃い。美味しいよ。で、日本に来て長く住み続けたいって思った理由みたいな。そうですね。まあ多分皆さんが言うと思うんですけれども、やっぱり。まあ、暮らしの便利さ、うん、便利さと治安がいい、あ、治安ね、安心してストレスなしで暮らしていけるのはすごく大きいかな。うちの場合ですね、シャリから召し上がっていただきます。あ、本当で、初めてご飯だけ、そう、ご飯だけ、そういうのを初めて見ました。ご飯の美味しさをアピールですね。そうですね。それはそのまま味付けなしで、はい、もうそのまんまです。 OK、いただきます。ちなみにね、手でも食べられる。これがある。あ、はい、そうなんですね。あ、わかりました。オッケー。で、そちらですね、今お出ししたのがですね、長崎県五島列島ですね。福江島の福島さんという方が作られました、ニコマルという品種の。柔らかくてもちもちしますね。うん、ありがとうございます。でも続いて、はい、今度は赤酢です。岐阜県飛騨高山です。今井さんという方が作られて、リュウの人、今度3つ目、あ、3つ目まだある。はい、赤酢ですね。はい、これだけで美味しいもんね。美味しい。ありがとうございます。じゃあ今度3種類目ですね。
こちらがですね、最初の白、赤のお酢をですね、ブレンドしましたロゼ。赤酢の酢だけでできてる。そうです。赤酢の酢と、はい、砂糖、あの砂糖なしです。なし。はい。これは甘いのはお米の甘さです。うちはお塩と酢しか使ってませんので。はい、こちら。こちらロゼの方ですね。ロゼですね。はい。はい、ロゼがですね、また、岐阜ですね。産地と銘柄が変わりまして、群馬県川場村のですね。星野さん、はい、はい。こちらがですね、星野さんという方が作られました雪ホタカという。これちょっと3種類ですね。あのネタに合わせて、ネタに合わせて書いてみます。すごいです、ね。ちょっと楽しいです。ありがとうございます。すごい、なんか作ってる人の方までおっしゃっていただいて、すごく特別感があります。普段だと白いご飯だけでしか食べたことないんですけど、食べ比べるとさ、その違いが少し分かる、分かってきますね。食材に関してのありがたみもっと知ってきますね。日本人幸せですね。お寿司いっぱい食べられて、こういうお寿司はめったには食べないけど、まあね、いや、うちはいつでも見えるかも。どうも。ウクライナも寿司はあるんですけれども、うん、いろんな日本料理を食べれるお店が増えてきて、はい、でその中に寿司だったりラーメンだったりそばだったりも何でも食べれるお店が結構増えて、でもすごいもの、味はもう全然別物。だからウクライナ人はちょっとかわいそう、そういう、なんだろう、普通に美味しい寿司がまだ食べたことは人が結構少ないから、かわいそうに、かわいそうに。生魚を食べる文化がね、海外ではそんなないから、あまりないけど、あと日本に来て食べると、うん、あ、大丈夫かなみたいな。最初なんか抵抗あった、生魚食べる抵抗。あ、でもちょっと大丈夫かなと思ったんですけど、うん、でもすごくこう寿司のことを事前から聞いてて、はい、すごくこう食べてみたいと思って、うん、その最初は大丈夫かなと思ったけど、食べて、美味しいと思ったりして、そう、もうそこからもうすぐに好きになったんですね。あ、来た来た。はい、お待たせしました。千葉県天津小港ですね。こちら赤むつ、通称のどぐろです。のどぐろさん、のどぐろさん、さん付けです。さん付けです。さん付けちゃったね。さん付けです。お塩とすだちになってますでね、そのままですね。ちっちゃくちょうどいい大きさだね。いただきます。いただきます。おいしい。溶けちゃいましたね。溶けましたね。のどぐろはやっぱすごいね。すごいです。脂がやっぱりあるというか、ね、すごいさっぱりした。さっぱりしてるけど脂が出てる。じゃあ溶けるの。すごい溶けましたね。なんか最初はちょっとこう食感があったんだけど、そのうちはふわーって、あー、美味しかった。まだもうちょっと変わらないですよ。まだいかんない。まだまだこれから驚きがいっぱいありますね。土曜の昼からすごい豪華でいいね。そう幸せな感じ。ラッキー。ありがとうございます。寿司はハッピーだね。なんだろう、幸せホルモンがすごい出てきた。出てきた、いっぱい出てきた。じゃあ島味ですね。高知ですね。高知の島味。聞いたこともない魚なんですけど、アジではない。あ、アジ、わかりました。アジの干物食べたりしますけど、まあ、アジと同じような感じで、あの背中にゼーボっていうギザギザのやつがついているんで、はい、島アジです。あ、いただきます。気仙沼のカツオ、和がらしに、はい、それだけ、はい、今週どうしましょう。うちの場合はですね、すべて辛口をご用意しまして、まあ、辛口の中でもですね、柚子の香りがすごくありました。さっぱりしたタイプか、どうしよう、さっぱりしたね。はい、これうまいね。美味しい。ちょっと辛みもあって、うん、芸術品だね。なんか一個一個がもうすごくこだわってるから。寿司でちょっと苦手なネタがあるんですよ。そう、イカがあんまり好きじゃないですね、はいはい、そうですね。食感が結構固めだから。白川、白甘鯛。甘鯛、はい、まあ、京都では、無地ですね。はいね。すぐ今握ります。はい、おいしい。泣きます。おいしい。甘みがありますね。じゃあですね、マコガレーですね。マコガレー。はい、カレーだ。ガレー。フラットフィッシュ。オッケー、了解しました。
ただきます。美味しい、持ってきますね。いや、中トロですね。中トロ、はい、中トロなんですけど、こちらですね、あの背中の方のトロ、瀬トロと言います。赤酢ですね。そうです、この赤酢に変わりましてね。赤酢の方が合う。そうです、僕はまあいろいろ試した結果、はい、マグロ系はこういうしっかりした赤酢がやっぱり合うので、白身魚は普通のね、白い。そうですね、はい、そうですね。あの酢の立ち方とかいろいろ違います。アオリイカ、うまい、溶けちゃった。美味しい、赤酢とすごく合いますね。合います、はい、じゃあカツオです。カツオ、これも赤酢ですね。はい、これも赤酢ですね。いきますか。いきましょうか。よし、カツオってすごい美味しいな。実はちょっとだけ苦手だった。あ、そうなんだ。美味しかった。これは。これだけ種類あるからさ、毎日食べても飽きないと思う。で、飽きないと思うんだけど、うん、でもなんか寿司のそのありがたみがなくなったらいいかなと思う。本当は毎日食べたいけどね。たまに食べるからいい。そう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 、すごく特別感がある。はいはいはい、漬け。漬けです。漬けはどれぐらいつきますか？これですか？これだいたいそうですね、5分から10分ぐらい。おー、はい、結構短いですね。はい、ものによってですね。おいしい、うん、すごくおいしい。めっちゃうまいね。すっごく美味しいです。これ土曜日の最高の過ごし方じゃないですか。ちょっと合間に茶碗蒸しをね、召し上がっていただいて。すごい。海大好きで大好きでしょうがないんだけど、なんか色も鮮やかで。うん、またウニはすごく美味しいですね。香りと甘みと。ああ、よかった。よかった。日本に来てよかった。寿司できてるからさ、ちょっと温かいものが欲しいじゃん。そうですね、合間にちょっと入れて、ちょっと味直しっていうか、そう、子供も来たいって言うんじゃないですか。言いますよ。でも子供はどうですかね。まだちょっと早い。そんなに味が分かるのかな。結構心が満足しましたね。どうですか。いや、いいね。天国に来ました。天国だ、ここは。食べ物でそんな幸せな気持ちになるってね。このエビをです、美味しく召し上がっていただくためにです、エビの茹でた出汁からですね、エビのコンソメを作りました。で、このエビのコンソメでエビをボイルしてですね、でそれを冷やして漬けにしました。ああ、すごい凝ってますね。味はすごく染み込んでますね、はい、きっと。そうです。これちょっと今握ります。あ、ありがとうございます。ちょっと楽しみにしたんですけどね。大好き。大きいですね。僕らのでもエビとか食べる。あ、食べますけれども、でもやっぱりそこういう新鮮なものじゃなくて、プレート食品とかでもあるけど、クライナだったらザリガニ食べたりします。あ、ザリガニ、ね、知ってます？食べる国があるのは知ってる。あ、本当に。だからビールのおつまみはザリガニ、こうなんだろう。結構肉もいっぱいあってすごく美味しかった。あー、これローゼかな。ローゼ、うん、はい、ローゼのシャリ変わりました。一口でいきますかね。え、もう一口でいっちゃってください。一口で、はい。ありがとうございます。
でも本当にどこからもどこからもエビの味、はい、噛めば噛むほどエビの味がしてきます。エビの中のその染み込んだ出汁の味がすごくふわーっときますね。やばいね。はい、もうありがとうございます。寿司屋らしいんですけどね。来ましたよ。来ました。利尻のウニです。食べる前からわかる。幸せ。あ、もう来た。もうなんか食べなくてもいい。もう見てるだけ。見てるだけでも。これもローゼ。はい、ローゼですね。行きますか。俺もこれ楽しみ。お祈りしなくてもいい。ユニ様。ユニ様、すいません、私の口の中にいらっしゃいません。別の食事になります。三重県香里。はい、苦手なイカ来ちゃった。来た来た。またすごく細かく線入れてますね。はい、三重県のアオリイカ、上にですね、長崎五島列島ですね、はい、椿工房のですね、魚醤を売ってあります。ふっとしてるから、結構柔らかくて甘くなってると思う、うん、と思いますね、うん、こちらがですね、ボンクロの筋を剥がして、はい、危ない、うん、歯応えがあったけど、でも美味しい。まさか、まさかですね。ここになんかタッチ曲がってる。今日はいろいろ大丈夫です。大丈夫ですか。すごく美味しかったです。ありがとうございます。こちらですね、北海道トキシラス。トキシラスの場合は、ロシアの方に帰るはずの鮭なんですけど、はい、それがですね、間違えてですね、であのそのまま日本の北海道の方に、はい、上がってきちゃう、はいはい、がトキシラスですから、そのまあイクラですよね、卵を、うん、あのお腹の中にあの持つ前のやつなんで、うん、栄養だけたっぷり含んで、だから、あ、はい、じゃあ結構味がしっかりとしてる。なるほど。そう、卵になると確かどっちに栄養がいっちゃうからね。そうですよね。濃いと滑らか、うん、ねっとり感がすごいですね。はい、これは岡山小餅のシャコですね。シャコ、はい、小餅、すごい、そう、はい、何かいろんな食感が、はい、オレンジ色のこうね、プジプジってあるやつが、うん、これが卵ですね。ありがとうございます。すごい、三つ葉のおひたし、あの店に来る前と今の顔の表情は全然違うと思うんだけど、何ですか。いや、変わってる、変わってる。なんか、ふにゃー、何年前から始めました。あ、僕が始めたのは、この業界入ったのは平成元年なんで、まあ30、はい、もう3年ぐらい、30年、3年ぐらいですね。もう気がついたら、なんかそのぐらい経てたっていう。一つのことをさ、こう極めるまでやるっていうのはすごいかっこいい。かっこいいですね。俺はなんかいろんなことやりたいから。私もできない。私も。そうそうそう。だからすごい尊敬するというか。だから一口いけるかな。いけるよ。いや、大丈夫です。さすがにこれ半分切りますから。どうもありがとうございます。これはさすがにあの女性で一口でいっちゃってるって。アナゴのイメージが変わったみたいな。変わりました。私、読んでいただくと、もう全然違う味になるし、なんか今日は驚きいっぱいすぎ。ラボ、ラボ。今のところさ、今のところっていうかもう寿司はエンドなんだけど、どれが良かった？まあ、個人的に。それはさ、今回は結構選ぶの難しい。難しい。いや、だって
もう一品一品はもうすごくこう完成されている作品みたいな感じ。大好きなウニ、まずね、あとエビ、エビはちょっと味がすごい、もう本当に口の中のエビだけの味で、苦手としてたもの、また改めて見直したっていうのがありますね。それはカツオとアジとイカ、もうそれはちょっとすごいできるんですよ。マグロも美味しかったですね。だから最初のマグロもすごい美味しかったよね。あれびっくりした。なんかあれもすごかった。塩でね、もうだから一番どれなのか言えないよね。言えないですよね。でもそれも全部良かったみたいな。そう、もう一個ずつはすごく丁寧に作られてて、もうなんか どれか一個をそうやって言うのはすごい失礼だなっていう感じ。申し訳なくなっちゃう。そう確かに。じゃあ最後はデザートを別腹ですね。いつも別腹。ありがとうございます。クレームブリュレですね。はい。完璧。完璧、ありがとうございます。ハッピーエンド。今日、そうそうそう、ハッピーエンド。わあ、美味しかったです。もう本当に今日はありがとうございました。こんな幸せな時間を過ごせるのってすごいなと思いました。寿司食べに行くって食べ物以上ですよね。もう本当に全て、何か話も、あの見た目も、もう味も最高。本当に天国に行って戻ってきた感じで、もう何かしばらくちょっと、酔っ払ってはいないんだけど、こう味の美味しさで酔っ払ってるような感じ、わかります。もう最高。よかった。いい一日でした。ありがとうございました。こちらこそ、そんなに喜んでくれて俺も嬉しいし、いや本当にいい店だと思う。美味しかった。もうすべて一品一品丁寧に作って、味に食材にこだわって、もう本当に思い出に残るネタでしたね。皆さん、ぜひ私のチャンネルも見てみてください。始めたばかりなんですけれども、まあいろいろな動画をあのアップしていきたいと思います。ぜひ下見てみておいてくださいね。はい、バイバイ。ありがとう。ありがとうございます。